自由がいいとかね、こんな不自由が嫌だとか言ってるやつほど一番不自由な人生になってんだから、夏にお前らダラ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 この夏を過ごして、もうまた去年みたいなね今年になってると思うけれども、ほとんどのやつがこうやってダラダラやってるから、いつまで経ってもダラダラな人生で自由な人生なんてありえないんですよ。これはね、本当に皆さん、本当特に若いやつはマジで聞いた方がいいですよ。でね、こうやって今言ってもほとんどのやつは明日からね頑張りますとか言うんだけども、いやいやお前はもう知ってる、お前らもう口だけ、ほとんど 99.9% のほんと口だけ、もう死ぬ気で頑張りますって入ってきたやつってね、ほとんどのやつもう笑顔で出てくから、ほとんどのやつ人気すらもなく、もうピンピンしてもうなんかバックレたりとかよくわかんないことやってくるから、ほんとそういうことですよ。だからね、こうやってね、こう一時的にね、多分今の言葉で、あ、俺も頑張んないとなと言って、やる気をね、こうやって出すんですよ。でも、やる気がある時にやるなんて誰でもできるんです。やる気がない時にやること、これが才能なんだ。ほとんどのやつこれできないから。特に日本。見てみろ、このパキスタンの子だったりとかさ、フィリピンの子だったりとか、インドの子、ネパールの子。22歳よ。22歳で俺の DM に、絶対にあなたのことで働きたいからって、じゃあ本当に来るんだったら航空券も全部出してあげるから後払いでね。来てみって言ったら、本当に来るんだよ。パキスタンからビザ取って。そんぐらいの気合よ。お前ら何なんだと。本当にクズみたいな甘ったれやがってって、俺はマジで思ってるよ。竹花公式で本チャンネル、インスタ、TikTok でも毎日豆知識配信。